吉田友発見動画チャンネルの吉田友です。現在この8時11分の表示が出ました。10月の8日です。今日は台風が本土に本州に上陸をしたということで、各地でこれから先被害が出てくると思います。ちょうど朝の通勤時間帯に入っております。ここ JR 横浜線ではこのちょうど長津駅と私が住んでおります長津駅での間で強風のために電車がストップしたということで、途中で止まっているものだろうと思われます。ちょうど途中に陸橋がありますので、その部分がこの停車をしたのではないか、そのために後続の電車が今駅で待機中です。それで横浜線に大勢の人たちがこの振り替え輸送で乗り換えをしているところで、今ホームにはこの上り線のホームにはほとんど人が、下り線のホームには人がいない状態です。他方でこの上り線のホームには大勢の人たちが待機をしておりまして、こちらから横浜の方面に向かうようになります。この長津田は東急電鉄都市線と乗り換え駅になっておりますので、大勢の人たちが今乗り換えのためにホームを出ていったところですが、それでも大勢の人たちがまだまだこのホームには残っているところです。この後どれぐらいの時間帯で回復していくのか、なお逆に風が強くなる可能性も見込まれます。終わります。今もたびたび放送が続いております。伝統線は動いております。